Ladies and gentlemen, it's my great pleasure that I can show you my Nazca theory here in this video. This is a Giza number 2 pyramid, Egypt. Please draw a straight line from the center of the pyramid to Nazca Plateau, Peru. The line connects to a single runway in Nazca. The line drawn from the upper right is a line which is drawn from Giza. This means that this runway shows the exact direction of the Giza pyramid. これはギザのピラミッドです。中央のピラミッドからナスカに向かって一本の直線を引いてみましょう。その直線はナスカの一本の滑走路とつながります。右上から引いてきたラインがギザから引いてきたラインです。つまりこの滑走路はギザのピラミッドの方向を正確に示していることになります。This is Easter Island. In the same way, let's draw a straight line from Easter Island towards Nazca. The line leads to a single runway in Nazca as well, and to the straight line from Giza drawn earlier. This is an important part of today's video.Please look carefully at the two straight lines which meet here at this point. これはイースター島です。同じようにイースター島からナスカに向かって一本の直線を引いてみましょう。その線はナスカの一本の滑走路へとつながり、先に引いたギザからの直線とつながります。ここが今日の動画の重要な部分です。どうか注意深く日本の直線をご覧ください。日本の直線は真一直線にここの点でつながります。This means that the runway goes to the Giza pyramid if you go to the right.And to Easter Island if you go to the left. I show you here the latitude and longitude at the center point. つまりこの滑走路は右へ行けばギザのピラミッドに行き、左へ行けばイースター島へ行くことを示しています。中心点に緯度、経度を示しておきます。And I, Hiroshi Hayashi, claims that these two straight lines are connected to one single straight line. In other words, Nazca is located below the straight line connecting Giza's pyramid and Easter Island. そしてこれら2本の直線は真一直線につながっています。言い換えるとナスカ高原はギザのピラミッドとイースター島をつないだその直線の真直線下にあるということになります。 And this runway now I show you here is an accurate indication of the directions of bothThe Giza Pyramid and Easter Island. そしてこの滑走路はギザのピラミッドとイースター島の両方向を正確に示している
ということになります。 Is this just a coincidence? I, Hiroshi Hayashi, don't consider it just a coincidence. Nasuka's location was determined by people who were far superior to humans beyond human intellectual ability and technology. At the same time, the Nazca lines and the runways were drawn by them, which is a reasonable conclusion of this video. これはただ単なる偶然なのでしょうか。私林浩氏は偶然とは考えていません。ナスカの位置は人間の知的能力を超えた人間よりはるかに優れた人たちによって決まりました。同時にそのナスカラインおよび滑走路はそうした人たちによって書かれたのです。これが合理的な結論ということになります。 Now in the end, please compare that with the shape of Easter Island and the shape of the Giza Pyramid. They are exactly the same as you see here. In other words, this is exactly the greeting card given to humans by people far superior to humans whom we may call God. その証拠にイースター島の形とギザのピラミッドの形を見比べてみてください。その両者は全く同じです。つまりこれこそがまさに私たちが神と呼ぶ人間よりはるかに優れた人たちによって人間に与えられた名詞ということになります。広志林、浜松シティ、ジャパン。This is so-called the Eastern Orthodox Cross or the Ace-Pointed Cross, a cross that remains now in Greece. I don't know if this cross is directly related to the Nazca lines, but it gave me a hint to solve the mystery of the Nazca lines. Besides this,At this present of time, there are three gods on this earth as human saviors. One is Cain Christ, the original god of human race, created in a foothill of Mount Elbrus. The other is Marduk, or Ra, the god of all gods, who has reigned as a ruler of the earth since theTime of Enuma Elis. And the other is Igigi, a Martian who loves humans so deeply and who is based at a point now called Area 51 of the present USA. Then, from the footholds or the bases of these three gods,The summit of Mount Elbrus, the home of Ra Marduk, the temple of Etuf, and Area 51, draw three lines towards Nazca. From the summit of Mount Elbrus, from the temple of Horus, and from Area 51. The three straight linesintersect at the center of Nazca Plateau. And remember that Nazca is just below the straight line, now I call Route 1, connecting the number 2 pyramid of Giza to the east and Easter Island to the west. Human history began along with this Route 1.
delighted to say that, in other words, the group of Nazca lines were drawn by these three gods, King Crushed, Ramadruk, and Marshan Igigi, and the lines represent another version of human history with these three gods on this planet.これはギリシャに残る東方正教会の十字架、つまり Eight Pointed Cross、 八方向十字架と呼ばれる十字架です。この十字架がナスカのライン群と直接関係があるかどうかについては私には分かりませんが、ナスカのライン群の謎を解くヒントをこの十字架が私に与えてくれました。広し林、ハメマスシティ、ジャパン。現在この瞬間において、この地球には人間の救世主として3人の神がいます。一人はエルブルス山で創造された人間種の元神カイン・キリスト、もう一人はエヌマ・エリシュの時代から地球の支配者として君臨している神の中の神ラー・マルドゥク、またの名をオルス、そしてもう一人は現在の USA のエリア51のある地点を拠点とし、人間をこよなく愛した人間の指導者、火星人イギギ。そこでこれらの神々の拠点であるエルブルス山の頂点、ラー・マルドゥックの本拠地エトフ神殿、そしてエリア51からナスカに向かって線を引いてみます。エルブルス山の頂点から、ホルス神殿から、そしてエリア51から、3本の直線はナスカの中心部で交差します。そしてナスカは東はギザのピラミッド、西はイースター島を結んだその直線の新直線下にあります。人間の歴史はこのルート1を基準にして始まりました。つまりナスカのライン群は3人の神々、カイン・キリスト、ラー・マルドゥク、そして火星人イギギによって惹かれたものであり、これら3人の神々と人間の織りなす別バージョンの地球史を表現したものということになります。Please draw a line from Area 51, now in USA, to Nazca, Peru. Number 51 stands for Mars in Jewish Gematria. I will explain what that number means elsewhere, but here in this video, please note the red line.Above is the center of Area 51. Below is Nazca Plateau,
ペルー。Next, draw a line from the second pyramid of Giza in Egypt to Easter Island. Notice the green line. On the right is the Giza pyramid. Easter Island is on the left.This is Nazca Plateau. In the center are lines so-called the Grand Cross in Nazca. The red line drawn from Area 51 exactly overlaps the vertical line of the Grand Cross. In other words, the vertical line accurately indicates the direction ofArea 51. The green line running as shown here is the line connecting Giza Plateau or Giza Pyramid and Easter Island. This line crosses theNazca Plateau exactly without any error. This is a map around Mexico City. Below the center is Popocatépetl Mountain. Teotihuacan is located in its northeastern part of this map. Notice aRed line in the middle connecting Area 51 and Nazca. The red line crosses Mount Popocatépetl exactly without any error. Next, I will guide you to the Pyramids of Giza.There are three pyramids here, but connect the corners of the pyramids at both ends with a line. The red line is that line. The yellow line is a line drawn from Mount Popocatépetl. The angle between the red line and the yellow line is exactly 90.00 degrees. I say again, 90.00 degrees. Finally, the Pyramid of the Moon in Teotihuacan and Mount Popocatépetl bear the same shape. Also, the shape of Easter Island bears the same as that of the Giza Pyramid.Do you agree to say that these facts are just a coincidence?But what about the following facts I'm going to show you? I'm sure you all think like this way. They can't be a coincidence. That's right. They can't be a coincidence. These facts mean that this planet Earth is clearly geometrically arranged. Of course, they areBy ETs, whom we may call
God's. エリア51からナスカに向かって一本の線を引きます。51はユダヤのゲマトリアでは火星を意味します。その意味についてはまた別のところで説明しますが、ここでは赤いラインに注意してください。上がエリア51の中心部です。下がナスカです。次にエジプトのギザのピラミッドナンバー2からイースター島に一本の線を引きます。緑色のラインに注意してください。右がギザのピラミッドです。左がイースター島です。ペルーのナスカ高原です。中央にグランドクロス大十字架と呼ばれるラインがあります。エリア51から引いてきた赤いラインはこのグランドクロスの縦線と寸分の狂いもなく正確に重なります。つまりその縦線はエリア51の方向を正確に示しているということになります。また左右に走る緑の線はギザとイースター島を結んだラインです。このラインは正確にナスカ高原を横切ります。これはメキシコシティ周辺の地図です。中心部のやや下にあるのがポポカテペトル山です。ティオティワカンはその北東部に位置します。エリア51とナスカをつないだ赤い線に注意してください。その赤い線は正確にポポカテペトル山を横切ります。次に皆さんをギザのピラミッドに案内します。ここには3つのピラミッドがありますが、両端のピラミッドの角を線でつなぎます。赤い線がその線です。黄色い線はポポカテルペトル山から引いてきたラインです。赤いラインと黄色いラインの作る角度は正確に 90.00 度です。繰り返します。正確に 90.00 度です。つまり真直角です。最後にポポカテペトル山の形とティオティワカンの月のピラミッドの形は幾何学的に同じです。そしてギザのピラミッドの形とイースター島の形も幾何学的に同じです。これらの事実を皆さんは
偶然の一致と思いますか？が、これからお見せする事実はどうでしょうか？皆さんはそれを見た後、きっとこう思うことでしょう。偶然ではありえないと。そうです。偶然ではありえないのです。この地球という惑星は明らかに幾何学的にアレンジされています。もちろん ET たちによってです。私たちが神と呼ぶ ET たちによってです。つまりこれが私がここで言うところの神の証明、幾何学的な証明ということになります。広志林、浜松シティ、ジャパン。
Hiroshi Hayashi's line theory is a theory that proves that they were created artificially, not by nature effect, by proving that it is impossible that they were created by nature. Here is an example of a line that connects Easter Island, Moria Island, Tahiti, Pompeii Island, Guam Island, Lumbini, where they say Buddha was born and raised up, Mohenjo-daro, and Mekakava. These places are on the same straight line, and you may say that it is just a coincidence that they are on the same straight line. But how many times can you say that it's just a coincidence before you realize it is not? I just wonder.一本の直線が作る不思議な位置関係を、それをさまざまな方向から検証し、それが偶然ではありえないことを証明しながら、つまり自然によってできたものでないことを証明しながら、それらの位置が偶然にではなく意図的に配置されたことを証明していくのが林浩司のライン理論ということになります。今ご覧いただいているのはイースター島から始まり、西回りにタヒチのモーリア島、ポンペイ島、ガム島、そしてブッダが生まれ育ったと言われているルンビニ、そしてモヘンジョダロ、最後にメッカ・カーバラインということになります。これらの場所は偶然ではありえないという確率で一直線に並んでいます。つまり私林浩司はこれらの地点は意図的に配置された地点であると判断しています。わかりやすく言えば、偶然ではありえないということを証明しながら、偶然ではないと証明していくのが私林浩司のライン理論ということになります。続く動画をどうかご覧になってください。 Bye for now. Some Japanese archaeologists claim thatThe front approach of Teotihuacan shows the direction of the sunrise between the rainy season and dry season of the year. Is it true? According to my Hiroshi Hayashi's line theory, the front approach shows the direction sharp to Mohenjo-daro, Pakistan now. Which do you think it is more?Rational. ある日本人考古学者はこう主張しています。テオティワカンの参道はその地方の雨季と乾季の境目にあたるとき、太陽の日の出の方向を示していると。が、私林浩司の考え方は全く違います。林浩司のライン理論によれば、テオティワカンの参道は、真直線にモヘンジョダロの塔の方向を正確に示しています。テオティワカンの参道は、別名、死者の大通りと呼ばれています。また、モヘンジョダロというのは、死の丘という意味です。ヒロシハヤシ。浜松市、ジャパン。テオティワカンの月のピラミッドです。月のピラミッドは参道の端にあります。古代においては月の神の方が太陽の神より位が上でした。ともかくもその参道はまっすぐとモヘンジョダロの塔の方向へ向かっています。この赤い線がそれを示しています。モヘン
ジョダロ、つまり死の丘という意味だそうです。これが木偏ジョダロの塔ということになります。で、その木偏ジョダロの塔の中心部からティオティ和漢にラインを引いてみます。黄色いラインがその線です。このラインはティオティ和漢の月のピラミッドを正確に横切ります。注意深くご覧ください。この黄色いラインですね。この黄色いラインは、木偏ジョダロの塔から引いてきたラインです。注意深くご覧ください。この黄色いラインです。参道は長いですね。長くてもこのように重なるということは、正確にこの参道は、木偏ジョダロの方向を示しているということになります。つまり、ティオティ和漢の参道は、木偏ジョダロの方向を示しているということになります。林浩司のライン理論をもう少し詳しく説明してみます。偶然ではありえないということを証明しながら、そのラインが人為的に引かれたものであることを証明するのが、林浩司のライン理論です。このグリーンのラインは、右がギザ、そして左がイースター島へとつながる線です。その進捗線下にナスカがあります。そして赤道と横切る点をウエストポールと私、林浩司は呼んでいます。基準点中の基準点です。その角度は正確に60度となっています。ギザ方向には120度ということになります。南極点とつないでみてください。そしてそのウエストポールからですね、ティオティ和漢にラインを引きます。左の白い点が中心点ですね。ここがティオティ和漢です。ティオティ和漢から 90.00 で、まあ北の方向に向かいますと、木偏ジョダロです。そして 60.00 で向かいますと、その先にギザのピラミッドが位置します。そしてまっすぐ下、ややエラーが出ますが、イースター島へ向かいます。まあほぼ90度ということです。つまり、ティオティ和漢を挟んでですね、イースター島と木偏ジョダロは反対側の位置にあるということになります。そしてそのティオティ和漢へ、木偏ジョダロからラインを引いてみます。上のラインが木偏ジョダロから引いてきたラインです。そのラインは正確にティオティ和漢の参道と重なります。これがライン理論ですね。もう一度確認してください。上が月のピラミッドですね。その月のピラミッドを正確に横切り、そしてその木偏ジョダロからのラインはティオティ和漢の参道と正確に重なります。グリーンのラインは、イースター島ナスカから繋いできたラインです。赤いラインは、ティオティ和漢へ向かうラインですね。黄色いラインは木偏ジョダロと、ティオティ和漢を繋いだラインです。こうして、まあ、それぞれの拠点の位置が決まっていきます。黄色いラインに注意してください。木偏ジョダロとティオティ和漢を繋ぎますと、この間の角度は正確に 60.0000 となります。そしてギザの第一、第三ピラミッドに注意してください。点を取るのが難しいですから、この、まあ、いわゆる頂点の角に点を取ってください。第一と第三の角の点を取ってください。その線、作る線と、そしてこの黄色いラインは、正確にはポポカティペティですけども、ほぼ、まあ、間違いなくって言いますか、エラーなくティオティ和漢の線と 90.00 で重なります。そして反対側45.00 で線を引きますと、木偏ジョダロへと向かいます。このような位置関係にあります。これを偶然と言うか言わないか、それは皆さんの判断ということになります。私、林浩司は偶然とは考えていません。すなわち、これは偶然ではない。人為的にこうした位置にそれぞれの
拠点が置かれたということになります。で、結論ということになります。最初からもう一度ご覧いただきます。地球です。上がエリア51です。下がナスカです。51は火星を意味します。そしてナスカ周辺では縦長超等人間の頭蓋骨が300個以上見つかっています。縦長超等人間イコールイギギイコール火星人説へとつながっていきます。つまりエリア51というのはですね、アメリカがですね、まあ、建国するされる前、つまりまだ発見される以前からですね、地球の火星人の基地だったということになります。51は火星を意味します。で、その証拠にですね、エリア51からナスカ高原に線を引きますと、通称グラントクロスと言われているあの十字架の縦線を正確に横切ります。正確です。寸分の狂いもなく、横切りますから、皆さん自身で確認してください。つまりナスカ高原のライン群はエリア51を意識して作られたラインということになります。それはさておき、今度はギザとイースター島を線でつなぎます。ギザとイースター島です。その線は伸直線下にナスカを横切ります。こうしてナスカ高原のあの位置が決まりました。横線はつまりギザとイースター島ラインの上ですね。そして縦線はエリア51から引いてきたラインということになります。そのエリア51から引いてきたラインをですね、メキシコシティにの近くにありますポテルザンを伸直線に横切ります。で、このグランドクロスですね、ちょうど中央に見えます。これをグランドクロスと言います。ナスカ高原にあって特に目立ったラインということになります。このライン、赤いラインを見てください。左上からまっすぐ下に伸びてきますけども、このラインはエリア51、そして途中でポカティ・ペトル山を経由してここにやってきます。伸直線にやってきます。寸分の狂いもなくやってきます。つまりこのナスカライン群は、エリア51、そしてポカティ・ペトル山を意識して建てられた、作られたラインということになります。つまりこのような形でですね、エリア51、つまり51、火星人ですけども、火星人はですね、このような形で地球人に、名刺、すなわち遺産を残したということになります。で、右の、これがギザ高原のピラミッドです。上からナンバーワン、ナンバーツー、ナンバースリーですね。ナンバーツーとそれからイースター島をつないだラインは、正確にこのナスカ高原のこの、ちょうど今線が通ってますけども、この辺りを通り抜けます。もちろんナスカ高原にはですね、双方向に伸びる、滑走路があります。やや上の方ですけどもね、右の方行けばギザのピラミッド、左の方行けばイースター島です。で、これはメキシコシティなんですけどもね、中央やや上と言いますか、上寄りですね、にあります。その赤いラインはエリア51とナスカをつないだラインで、その線は伸直線上ですね、このポポカティ・ペトル山を横切ります。このような形でラインがですね、決められていったということですね。そしてそのラインは、先ほど言いましたように、ナスカ高原のグランドクロスの縦線と寸分狂わず重なります。皆さんもぜひ線を引いてみてください。そしてさらに、点と点がつながっていくということになりますけれども、エジプトのギザ高原に戻ります。ギザ高原ナンバー2、ナンバー3、ナンバー2、ナンバー3のピラミッドですけども、角のところに点を取ります。こうすることによって位置を正確に決められます。角度によってね、この四面体の影の形が違ってきますから、角に取ってください。そしてこの線をつなぎます。そしてその線を、この赤い線ですね、がその対角線に取った線です。そして先ほどのプカティ・ペトル山の頂点からこのギザのピラミッドに向かって線を引きます。黄色いラインが、左上から右下に引いたラインが、これが、ポカティ・ペトル山から引いてきたラインです。で、この線と赤い線は真直角に交わります。90.00で交わります。そして、これが基礎の基準点になるわけですよね。で、ポカティ・ペトル山と、それからテオティワカンの月のピラミッドとは形が同じであるということなんですよね。ともかくも、こうしてそれぞれの拠点が点と点でつながって、そして幾何学的な、その正確さというのは幾何学的な、
まあ、関係でつながっているということですね。でポプカティ・ペトロ山とテオティワカンの月のピラミッドは形が同じです。まあ、あの山ですから見る角度によって、まあ、多少、ね、違ってきますけども、まあ、少なくともこの写真で見る限り角度も同じ。そして上、まあ、5分の1ぐらいですね、赤い部分が、まあ、少しゴテゴテとしているわけです。そしてギザのピラミッドとイースター島は同じということですね。ギザのピラミッドを45度、まあの手前角度から見た、まあ、形とイースター島の形は同じということですね。すなわちイースター島は人口造成島ということになりますと同時に、ギザと、まあ、イースター島をつないだときにですね、その進捗線下にナスカがあるということですね。このようにしてつながっていくということです。まあ、こうした事実をつなぎ合わせてですね、これは偶然なのかということになりますけども、偶然だと言っている間はですね、つまりは謎が解けないということになります。言い換えるとこうしたことは偶然ではありえないということを前提にして考えてですね、つまり、まあ、偶然ではない、つまり意図的にこういう位置にですね、幾何学的に配置されたイコールこうした遺跡というのは、こうした宇宙をですね、自由に飛び交う人たちによって、そして、まあ、地球計画なるものを持ってですね、まあ、改造した結果ということになるわけです。つまりこれがですね、まあ、ET、つまりですね、私たちが神と呼ぶ ET が存在するという幾何学的な証明、証拠ということになります。以上、ルート1、ルート2に続いてルート3の説明をします。Islam and Buddhism as brotherhood religions and its proof and evidence on Hiroshi Hayashi's Nazca theory. イスラム教と仏教は兄弟教であった林博士のナスカ理論による証拠と証明。カーバ・メッカにあるキューブの中心点からナスカに向かって線を引いてみます。カーバのキューブです。その中心点からナスカに向かって線を引きます。この黄色いラインはナスカに向かって引いたラインです。その直線はこのプラットフォームのところにやってきます。右から引いてきた黄色いラインに注意してください。このラインはこの左のプラットフォームを正確に横切ります。細いラインが入り口のところにある点に注意してください。で、この滑走路の斜めを横切って、そして左下にその直線が向かいます。このプラットフォームはカーバ神殿の方向を正確に示していることになります。もう一度やってみますから注意深くご覧ください。細いラインを通り抜け、プラットフォームを横切ります。そしてこのラインは上のラインと平行になりながら、そして左下の、まあ、隅のところにやってきます。このプラットフォームはカーバ神殿の方向を正確に示していることになります。次に、ブッダの生まれ故郷と言われているルンビニからナスカに向かって線を引きます。ルンビニです。ランドマークになっています。その中心点からナスカに向かってラインを引きます。そのラインはナスカのこの地点にやってきます。黒いマウンドがある点に注意してください。このマウンドを通り抜けて左の滑走路へとつながっていきます。細い滑走路です。極めて正確にルンビニの方向を示しているということになります。この滑走路、右上から左下へそのラインが走ります。やや、まあ、斜めに走るといった感じです。そしてその黄色いラインは左のこの点にやってきます。上のブルーのラインがメッカ・カーバから引いてきたラインです。下の黄色いラインがルンビニから引いてきたラインです。もう一度やってみますから注意深くご覧ください。黄色いラインはルンビニから引いてきたラインです。そのラインはこの滑走路を正確に横切ります。黄色いラインは
ブルーのラインと交わった後、西へ行けばオリンピア、アテネ、そしてガンダラプスのメッカであるラホールを通り抜けてルンビニへと向かいます。黄色いラインはルンビニラインです。青いブルーのラインはメッカカーバラインということになります。メッカカーバとルンビニは深い関係でつながれています。林博士のライン理論です。上の黄色いラインはナスカとルンビニをつないだラインです。下のブルーのラインはナスカとメッカカーバをつないだラインです。そのメッカカーバからルンビニにラインを引いてみます。左下の黄色いラインがそのラインです。メッカカーバから引いてきたラインです。そのラインはルンビニのこのランドマークの水平線、横線と正確に重なります。もう一度やってみますから注意深くご覧ください。左下の黄色いラインはメッカカーバから引いてきたラインです。そのラインはルンビニのこのランドマークの横線と正確に重なります。つまりルンビニの横線はメッカカーバの方向を正確に示しているということになります。それだけではありません。このラインはそのまままっすぐ行けばイースター島へ向かいます。イースター島でのエラーは10メートル以内です。つまりメッカカーバとイースター島をつないだその新直線下にルンビニが位置するということです。これを偶然というか言わないかは皆さんの判断にお任せします。西の左へ行けばメッカカーバ、東の向かって右へ行けばイースター島ということになります。まあ、こういう位置関係にあるということですね。もう一度簡単に説明しておきます。イースター島です。そしてメッカカーバです。この両者を線でつなぎますとルンビニはその新直線下、エラーは10メートル以内です。エラーは10メートル以内です。つまり偶然ではありえないということを証明しながら、偶然ではない、つまり人為的にこうした、まあ、位置がですね決まったということを証明していく、それが林博士のライン理論ということになります。まあ、こういう関係にあるということです。つまりこれらは皆エイリアン、我々が神々と呼ぶエイリアンの、まあ、人為的な操作によってその位置が決められたということです。メッカ・カーバすなわちイスラム教、ルンビニすなわち仏教はこうしてつながっています。続く動画をどうかご覧になってください。 Bye for now。Hiroshi Hayashi's line theory is a theory with which to prove that it was created artificially for some purpose by proving it to be impossible to be created by chance or coincidence. There is one example about Mecca Kaaba, the holiest temple for Islam.林博士のライン理論は、偶然ではありえないことを証明しながら、それが偶然ではない、つまり何かの目的を持って人為的に作られたものであることを証明する理論です。イスラム教の聖地、メッカ・カーバを例に挙げ、この動画の中でそれを考えてみたいと思います。博士林浜松市、ジャパン。今日の動画はイースター島から始まります。皆さんをイースター島へ案内します。イースター島の緯度、経度に注意してください。イースター島です。このイースター島の緯度、経度はここに示しておきます。その半極点、つまり
地球の反対側はこの緯度、経度ということになります。この赤い数字がイースター島の半極点ということになります。次に皆さんをブッダの生まれ故郷とされているネパールのルンビニに案内します。場所が先に決まっていたということです。これがルンビニです。続いてイスラム教の大聖地メッカ・カーバへ皆さんを案内します。メッカ・カーバのキューブの中心に点を取りました。これがキューブです。で、ルンビニとキューブの間を線でつないでみます。右がルンビニです。左がメッカ・カーバです。ルンビニとメッカ・カーバです。先ほど皆さんにお見せしましたイースター島の半極点はこの赤い点です。その赤い点はルンビニとメッカをつなぐ新直線下にあります。新直線下にあります。で、その半極点を見てみます。イースター島の半極点です。その半極点はルンビニとカーバをつないだその新直線下にあります。そのエラーは70数メートルです。70数メートルです。エラーゼロと見ます。注意深くご覧ください。これは偶然なのでしょうか？で、線を引くとき少し技術が必要ですが、ルンビニと西回りにイースター島と線でつないでみます。この赤い線がその線です。その線はカーバ神殿の真上を通ります。カーバ神殿でのエラーは10メートル以内です。地球が楕円球体であるため、先ほどの数字とはやや違いが出てきます。が、そのエラーはご覧になっての通りです。ブッダの生まれ故郷と言われているルンビニです。イースター島から線を引いてみます。右の黄色い線がそれです。その線はルンビニのランドマークを正確に横切ります。もう一度やってみます。右から引いてきた黄色いラインに注意してください。この線はルンビニのランドマークを正確に横切ります。今度は反対側、メッカ、カーバからこのルンビニのランドマークに線を引いてみます。左から引いてみます。注意深くご覧ください。このルンビニのランドマークは東西南北を示していると言われていますけども、1.1 度ほどずれています。もう一度ご覧ください。左から線を引いてみます。メッカ、カーバから引いてきた線です。つまり、ルンビニのこのランドマークは東はイースター島、西はメッカ、カーバを正確に示しているということになります。似たような例は数多くありますが、ルンビニに的を絞っていくつかの例を皆さんにご覧いただきます。フィルザ・バードです。直径が2キロもある巨大な遺跡です。現在は
完全な廃墟となっていますが、道だけは遺跡と同じように長く残るものです。右の黄色いラインがルンビニから引いてきたラインです。このラインは向かって左側の道と一致します。つまり、このラインはルンビニの方向を示しているということになります。もう一度やってみます。この黄色いラインはルンビニから引いてきたラインです。そして左半分のラインと重なります。次に皆さんをカザフスタンのチェッセイ遺跡に案内します。この遺跡は私がライン理論に基づいて発見した遺跡です。ここには何かがあるはずだということで、この遺跡を発見しました。チェッセイの遺跡です。このチェッセイに向かってルンビニから線を引いてみます。右下の黄色いラインがそのラインです。このラインは向かって左側のチェッセイの遺跡の道と一致します。つまりこのラインは、道はルンビニの方向を示しているということになります。もう一度してみますから注意深くご覧ください。この縦のラインはキリマンジャロを示しています。それはともかくも、このチェッセイの遺跡には重大な謎が隠されていました。ついでですが、この間に薄いラインが見えるのがわかるでしょうか。まっすぐ上行けば北極、右の方行けばマガオ、インシュ、そしてクロスポイントチャイナ、そして下へ行けばモヘンジョダロ、そして向かって左側の方に行けばギザ、エジプトということになります。もう一箇所、大変興味深いのが、UK のサン・アッバスのジャイアントです。皆さんをサン・アッバスのジャイアントへ案内します。この丘の斜面に、奇妙なこのような絵が描かれています。この中心部に注意してください。丘の上ですから線が途切れますが、黄色いラインはルンビニから引いてきたラインです。そのラインは、このサン・アッバス・ジャイアントのあれをまっすぐに横切ります。つまり、サン・アッバス・ジャイアントのあれは正確にルンビニの方向を示しているということになります。結論ということになります。冒頭で話しましたことを繰り返します。林浩司のライン理論は、偶然ではありえないことを証明しながら、それが偶然ではない、つまり何かの目的を持って人為的に作られたものであることを証明する理論ということになります。イスラム教の聖地、メッカ・カーバを例に挙げ、この動画の中でそれを考えてみました。メッカ・カーバのキューブです。大聖地です。そのメッカ・カーバのキューブは、ブッダの生まれ故郷と言われているルンビニとイースター島とをつないだ、その真直線下にあります。メッカ・カーバでのエラーはゼロ。キューブからのエラーは10メートル以内です。また、半極点とのエラーも70数メートルです。地球規模で考えるなら、これはありえない偶然ということになります。ありえない偶然、つまり人為的にこのような
場所、位置に配置されたということになります。これらの遺跡は明らかに人為的に計算され配置されています。それを証明するのが林博士のライン理論ということになります。ついでに言うならば、ルンビニについてですけども、このランドマークはもともとこの場所にあったものと思われます。つまり、その後、その遺跡を利用して、現在のルンビニが決められたということになります。世界には、こういう、まあ、不可思議なラインが無数に走っています。そうしたラインを調べながら、つまり、偶然ではありえないということを証明しながら、偶然ではない、つまり、人為的に配置された。もちろん、配置したのは人間ではなく、空を自由に飛ぶことができた人、すなわち、エイリアンとことになりますが、それを証明していくのが、林博士のライン理論ということになります。こうした事実を見てですね、不思議だ、謎だ、不思議だ、謎だ、だけを繰り返していたのでは、謎はいつまで経っても解けないということです。その壁を破るのが、ライン理論ということになります。それとも、皆さんは、今まで通り、偶然だ、ただの偶然に過ぎないと言って、こうした事実を見過ごしてしまいますか？後の判断は、皆さん自身にお任せしたいと思います。サン・アッバスのこのジャイアントをしっかりと見てください。眩しいばかりの、それがここに描かれています。なぜか、もう一度皆さん素直な心で考えてみてください。バイ。